ジュンです。はい。久々です。あ、コメントへのアンサーです。はい。はい、ね、覚えてるかな？塩分濃度っていうね、動画を撮ったんだけどね、それ覚えてるかな？ちょっとまあ、コメント見ながら覚え出ししていきますか。ね。多分ね、簡単にざっくり内容的には、はい、まあ、若干しょっぱめに仕上げた方が売れるよね、みたいな話。ああ、はいはいはい、はいうん。ね、まあそんな話ですよ。うん、はい。はい、もう何年も前に某カラス氏が、うんはい、ラーメンで一番原価がかかっているのはスープなんだから、うん、スープを簡易してもらえるようにラーメン屋は努力しなければみたいなことを話してました、うん、製麺業だからこそのスープへの尊重なのか分かりませんがこの人ってラーメンが好きなんだなって思う出来事でした、うん、そう確かカラスって言ってるよねこういうことねそうなんですねうんそうそうそう基本的に、うん、多分その時に、うん、多分そのスープを、うん、ね会員するからいいこっちのそうそうそうみたいな話を多分しましたよね、うん、そうそうそう俺でもこっちは本来はこっちの派ですよ、うん、飲んでもらいたいですよわ、うん、かりますよね、うん、だからその時、うん、その売れる売れないみたいなとこの話っていうんですかね、うん、売れるというか印象を残すみたいなことでそういう話をスープが会員率じゃないよっていう話はしたかもしれないですけどそうだからまあだからスープを飲み干してもらえるっていうのを最優先に考えちゃうと危ないよっていう感じだよね。やっぱ飲み干してもらいたいですよね。まあ、ね、あんだけ手間かけて作ってるんだから。飲み干してくれれば嬉しいし、それはね、もちろんね。やっぱ、簡易してる丼見ると嬉しいですよね。ねラーメン屋側って。うん、だから、そうそうそうこれは、だから、うん、そういうことなんですよね。ね。なんかやっぱり一個ね、はい、話すると、うん、ねその違いがねスパチャット言っちゃいますよね。ねはい、はい、次ベーシティコップさん、はい、塩分濃度計について、うん、もちろん使う人それぞれで役に立つ立たないはあるかと思いますがジョアンさんやマサルンさんのご意見聞いてみたいです。うん、だって塩分濃度計持ってます？持ってない。ですよね。これはまあ仕事柄もあるんですけど、うん、あとまあタレを、うんいろんな人が作るときとかに塩分を一応一定にさせるためぐらいのに使いますね。ただ濃度計に関しては、うん、信用するなって言い方あれなんですけど、うん、それを目安にするのはいいけど、うん、その見るじゃないですかスープとかで見てたりね、うん、あると思うんですけどっていうのはその教えるときでも、うん自分でも言ってたので、例えばこの濃度がじゃあ10っていう数字があったとしたら、うん、これでこれぐらいのね、うん、トロット感だよっていうのを覚えるために使うのはいいけど、っていうようなことで使ってますね、基本は。そう。あと結構ブレるじゃないですか。塩分入れば濃度曲がったりするし。うん、そう、だから、なんかそれを信頼しないように自分の舌と、あれを鍛えろっていう意味であんま使わないって感じですかね自分の場合ねまあなんかいろいろあるうちの一つの指標みたいなもんで、うん、あんまりね頼りにならないっちゃならないじゃん、うん、そうなんですよなので僕は使ってないです自分は使うんですけど、うん、塩分あれ合ってるなと思ったのね、うん、だけどちょっと違ったり絶対するので、うん、自分はで塩分濃度計ってさちゃんとした塩分が測れるのこれってこれでも物によりますね。俺もだからあんま使ってないから多分詳しくないんですけど。いやだからさもう単純に塩分の話で言ってもさ、うん、そこにさ旨味が入ってるかどうかでさ、人間が食べた時にしょっぱいと感じるかどうかってさ、同じ多分塩分パーセンテージも違うじゃん。そこだと思ってるんで。ね、だから。そう、だから合わせた時の味ですよね。役に立たないっていうかさ。そう、だから。ねほんと指標として使う分には俺は素晴らしいものだと思ってますね。うん、ね、まあそんな感じです、ね。はい。個人的には塩味と旨味のバランスが取れたラーメンが好きで、うん、そういうラーメンの方が長く美味しく食べ続けられるので、うん、毎週飽きずに会員できるので、リピート率を考えたらバランス型の方がお店的にも利益に貢献できるのかなと思いました。うん、だって。そうですね。いや、これはさ、うん、まあ多分、まあ多分っていうか、まあこれ僕も大きく反対でさ、まあこの意見に関してはね。うん。これ。そのバランスが会員、うん。まあさ、こう前回の動画で多分話してないと思うんだけどさ、毎日食べられるラーメンとかさ、うん、毎週食べられるラーメンって、評されるラーメンってさ、うん、毎日食べないよねって話なんだよね。ね。わかりますよ。ね。
食べられるラーメンだけど毎日食べないんだよ。ね、だからここ、まあ、この人が言う毎週飽きずに会員できるラーメンって、食べる、出るも知らないけど、多分この人は選ばないんだよ、ほとんどの人が。これ難しいところなんですよね。俺も、うん、じゃあ例えばまあ、近くに好きな店があって、うん、毎日の、まあ週2回行ける、うん、3回行ける好きな店があるとするじゃないですか。うんうん、多分家系とか味噌なんですよ。うん、しょっぱめの。そうなんですよ。そうなんですよ。だから、それって。結局行っちゃうのってそっちなんですよ、ね。そっちなんですよ。だから、でも、ラーメンとして美味しいなって思うのは実はこっちなんですよ。そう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 。塩分もレスク引くって、旨味が、塩分にグッときて、塩分引いていくみたいな方が俺は好きだし、基本的に自分が作るのもそっち側なんですけど、ね、好きなのはね。ね。美味しいかどうかって思うのと、行くかどうかってやっぱ別の問題っていうとこだよね。俺がだからちょっとこう、作ってる人と、の、なんか意見が入ってくると、うん。ね、こう、うん、売れる売れないとかって、ね、考えちゃうんだよね。うん。ね。まあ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 。ね、はい。次ね、博多豚骨ラーメンや、二郎系みたいにカウンターにタレ、辛めボトルが置いてあると助かりますって、うん、置いてます？ん？普段あれあでも限定の時基本ね、限定の時でもね、タレを拭くことはない。あ、そうなん、ね、もうこっちできっちり、タレの量みたいなのも決めて、そうですね、出すね。タレは二郎系の時は辛め受けてたし、うん、そうですね、カウンターには置いてた、今置いてなかったかな、うん、気がしますね。でもそこに近いですかね。やっぱそれで食べてもらいたいもあるし、そう、うん、でそうで結局さ、まあ置くってことはさ、まあ塩分やや薄めか、うん、で出してしょっぱいの欲しい人は入れてくださいね、うん、じゃない、ね、じゃなくて、いやいやもう最初から若干しょっぱめ出す方がいいんだよっていう話だから、うん、プラスあとなんだろう、途中で入れられるんじゃない、うん、なんかたなんかしょっぱい人がいたら俺対応はするんですよ。うん、あ、それね、そう、うん、そうそうそう。だからさ、しょっぱくしたいっていう人は、しょっぱいなって思う人はさ、うん、普通にもう味薄めでって言えばいいんだよね。うん、で薄めの料理を作りますし、うん、ね。で例えばもうちょっとしょっぱいんですって言ったら俺タレ足すのは、うん、それが嫌とかではないので、うん、最初にやっぱこのこっちのね味を食べてもらいたいって気持ちはありますよね。そうそうそうね、うん、はい。ね、セアネミチルさん。うん、無課長を売りにした脱サラ高齢神経質自然派思考そうな店主のお店ってもやっとすることが多いですね。なんかこれ勝手な印象じゃないですか。なんかいそうな気もするけど、誰かって分かんないし、いるのかな、分かんないですけど。そう、これもイメージの問題ですか。イメージの問題かなと。イメージの問題。だって出てくるわけじゃないじゃないですか。でもまあ、でもなんとなくさ、まあ、いそうな、でもいそうな気はしてますけど、この全部が当てはまるわけじゃない。分かんないですけど、この2つ3つが当てはまるお店はさ、これでも俺昔はこの無課長とでも多かったですよね。無課長でだけにこだわるだけでうまみが弱くてみたいなのはありましたよね。あった。今少なくないですか。無課長でもちゃんと美味しい店多いじゃないですか。少なくなった。昔はいましたよね。無課長で課長入れた方がいいのにって思うような店は、ね、うん、やっぱありましたよね。それはもうなくなったよね。なくなりましたね、うん、と思います。本当に無課長って言ってる店は技術高いですね。そう、うん、ね、そう、まあだから昔ほどさ、無課長が売りにならなくなったっていうのもあるのかもね。俺だってその頃も無課長だったけど売りにはしてなかったですからね。うん、うん、なんか売りにならないのかなって俺は思ってたので、うん、なんかね。でもちょうど僕渡辺オープンぐらいはね売りにやってたからね。そうなんですね。無課長、もうなんかメディアにさ、無課長ラーメンの店みたいな、なんかもう、うん、表題としてつくような時代だったからさ、それがもうなくなったじゃん途中から。うん、ですね。ね。はい、次ね、神保町の会がオープンしたばかりの時に店内で味噌ラーメン食べてた時に、厨房内で従業員の人がもう一人の従業員の作り方をレクチャーしていたみたいで、お客さんにしょっぱいと言われようと絶対に味は変えるなと強く言っていたのを思い出しました。これ石原さんが言ってんじゃないですか。わかんない。スタッフですかね。わかんない。あの時ってその初期の味噌でしょ。溶いてる？溶いてますよ、だから。しょっぱかったやつ。知ってるよ。知ってる。だから、あれをね、薄くしたらっていうのがあるわけじゃないですか。うん。だから、ジュアンさんが言ってたじゃないですか。僕が言ってたのかな。言ってそうな感じしません？なんか言いそうじゃないですか、うん。この味噌はこれがいいんだよ、みたいなことを言いそうじゃないですか。うん、だから、その時、あれ、
味一緒に作ったの誰だっけな、分かんないですけど斎藤かな誰かな、だからそれを強くもうジュアンさんが言ったのを守ってたのかもしれないですね、うん、しょっぱいって言われても絶対薄くすんなっていうのをね、いいですね。まだこの頃は尖ってましたね。尖ってた。尖ってましたね。尖ってる感のあるね。そう。意見ですね。そう、はい。しょっぱいのを食べさせるんだっていうね。まあ、あれすげえなと思ったけど、早かったですね、今ね。早かった。時代が早かったですね。そう。まあね。はい。次ね、DJ ケムコさん、うん。自分が好きな味よりもしょっぱくした方が売れるという作り手視点のご意見がすごく参考になりました。印象に残らないラーメンは売れない。スープの会員率が高いからといって評判がいいわけではないなど本当にためになる神回でした。なるほど。ですこれはこの印象に残らないラーメンが売れないっていうのは本当なんですけど、うんうん、この会員率が高いからっていうのも、うん、これもあくまで、うん、そうだけじゃないよってことを言ってるだけで、うん、会員率が高くてめちゃくちゃ美味しくてめちゃくちゃ客来る店もあるわけですよ。だからそうそう、会員率が高いからダメだよって逆、そんなことはないですね。っていうことだけはちょっと言っておきたいかな。むしろ、そのもう、うまみと、その、じんわりしたうまみだけでもうすげえラーメンもあるわけじゃないですか。うんうん、ね、だからそこは、ちょっとこう、ね、うん、あれな。でもそれも、会員率が高いから印象に残ったにもなるかもしれないっていうことなので、そう、印象に残るっていうのが俺結構言葉で使いますね。うん。うん、ああはい、まあまあそうですか、はい、はい、ね、パスタを提供していましたが塩分濃度について、うん、昔は一皿食べてちょうどよかったと感じる塩分濃度がいいとして提供していました。すると味がボケているというコメントをお客様からいただきました。調整して塩分を強くするとバッドコメントはなくなりました、うん、まあそうだよねっていう、うん、まあこの間話したのがまあこういうことだよね。味が薄いタイプっていうんですかね、うん、優しいのって、うん、ボケてるぼやけてるみたいな表現されますよね、うんうん、だから、うん、まあそういうことですよね、うんうん、その人にとって味が薄いと思ったら、うん、ね、味薄い、その人にとって味が薄いってまずいっていう感覚に俺なると思ってるので、そうなんだよ、そうなんだよ、やっぱ塩分足りないってね、うん、美味しくないと思うもん、ね、僕も思うもん、そこなんですよね、うん、だからそれはもう人によって好みありますよ、うん、でもその人がとって味が薄いって感じてしまったら、うん、その人にとってもまずいになっちゃうので、だったらまだしょっぱい方がそうだよ、ね、っていうのが今回この時の話でも言ってる部分ですかね、そうだよね、うん、と思いますね、はい、東池袋大将軒の山岸さんがドキュメンタリーの試食シーンで、最初に食べた時にうまいと感じるのはまずしょっぱさなんですよとおっしゃっていたのを思い出しました。だって、僕知らなかった、勉強になりましたね。そうなんだね、そういう、意識あったのかね、でもなんかそういう言ってることもすごいよくわかりますね、はい、ね、客からしょっぱいって言われて不安になって塩引いちゃう人もいるかも、まあ、いるだろうね、自信なかったり、まあ、したら、まあ、これでもね、開業当時とかは、なんだろう、まあ、今は減ったかもしれないですけど、昔うちらぐらいの時って、そういったお客さんの一人の意見めちゃくちゃ気にするんですよね。まあ、一人の意見なんですけど。やっぱ進展ではね、しちゃいますよ。気にしちゃうのはね、あるかな。だからその、例えば仲いい友達が食べに来て、これ薄いよって言われたら、薄いのかなって思うし、しょっぱいよって言われたら、しょっぱいのかなって多分思うんで、ね、そういうのやりて、まあやりながら、ね、自信を持って、お店ができていくんだよね。いや、これ僕プロデュースしたさ、横浜のルイトって食べたことある、うん、よ、あそこ塩ラーメン食べたことある、もうすげえ前なんだね、あれです、あんま記憶ないか、うん、でもなんとなく記憶ありますよ、あそこね、若干しょっぱめなの、あ、そうなんですね、でね、そう、あえてね、塩角を立たせたしょっぱめな塩ラーメンを作ってて、やっぱね、すっごい言われたの最初、しょっぱいってそう、もう言われたし、直接言われてたし、書き込みにもしょっぱいって書かれてて、すごい何度も相談されて、絶対変えないでください、絶対変えないでください、このしょっぱさで言ってくださいって何度も何度もね、押して言ったらね、超人気店になったもん、ね、もう間違ってなかった、あれはいい尖り方でしたね、あれは間違ってなかった、そう、僕の狙い当たったっていうね、そうですね、やっぱり塩分に関してはでも多分俺とジュアンさん結構考えてるとこ似てるとこあるかもしれないですね、ね、ね、はい、次ね、辛いあいたさん、個人店とチェーン店では考え方が逆とかありますか、
個人店は強烈なリピーターを生むためにしょっぱくし、チェーン店はほどほどのリピーターを大量に獲得したいので誰でも食べられる薄めの味にするとか、どうなんでしょう。逆にチェーン店の方が塩分強めに感じますけどね。チェーン店も絶対その味薄いっていうのがダメって分かってると思ってるんで、チェーン店で俺薄いな、旨味弱いなって感じることほぼないんですよね。ね、なんか旨味も塩分もだけど、うん、しっかりめだよ ね味が強い、強いって言い方、強いって言い方がいいかな、よね。うん、そうそうそう、そんな感じですよね。ね、まあ、だ結局さ、なんていうの、ラオタじゃない、うん、一般層にとってはやっぱり強い味の方が受けるんだよね、うん、そうです、まあ、それコンビニの商品とか、そうだよね、冷凍食品とかも全部そうなので、やっぱり強いですよ味は。 そっちでさ繊細な味なんかないじゃん、うん、そうそうなんです。だからむしろそうね、そう考えると個人店の方が繊細で薄い味があるよね、うんうん、だと思いますよ、うん、そうだよね。そう、なんかね、うん、旨味っていうところがね、うん、難しいところで、うん、だから多分じゃあチェーン店でベースがシャワシャワのスープだとするじゃないですか、うんうん、でも課長がしっかり効いて旨味グッと最初からくれば、うん、もうそれだけでインパクトやっぱあるので、うん、それがね素材で出すとこもあればね、お店そういったもので出す場合もあるので、うん、うん、だからやっぱ強いですね。確かに強いですよね。そうですね、強いっていう言い方がなんか強い感じでね、言い方がまあですね、塩分旨味両方合わせてとかね、うん、かなと思います、うん、はい、次ね、デフォで1000円が当たり前になりつつある物価高の中で、スープを残すことが正当化されるラーメンの世界に少し嫌悪感を感じています。だって俺も嫌悪感ありますよ、スープ残すことに対して。俺も残しますけど、うんうんうん、なんだろう、残していいのかなってやっぱ。何そう、もうそこに対しても別にしょうがない。うーん、難しいですね。何昔みたいにやっぱスープ飲めないのもありますしね。うん、もう、まあ、まあね、僕も残すし、別に残してもらって構わないと思ってるし、でもラーメンの中で一番お金かかってるのはスープでっていう。考えると確かに別に嫌悪感も感じないんだけど、不思議な料理ではあるよね。そうですね、他の料理だとさ、そうですね、一番お金かかってるのって、そうですよね、肉食わないみたいな、そうだよね、確かに確かに、肉とソースの部分がラーメンでいる、うんうん、わかります、スープ、ね、肉の部分が麺なのかな、本当ですね。なんか確かに不思議な料理ですね。不思議な料理だよね。スープ残してる人が多いぐらいじゃないですか。そう。基本的には。うん、まあほとんどの、ね、残す、うん、まあ本当飲みやすいスープ以外はね、結構残しますもんね。うん。これってまあ不思議な料理ではあるね。確かに確かに。なんかそこにだからもう当たり前のように、ちっちゃい頃からそれが当たり前できてるから、うん、言われたら確かにそうだなって思うんですけど、ね。俺は、うん、やっぱ飲んでほしいなって思うけど、うん、しょっぱいいよっていう、残されるぐらいがいいよって言ってるっていうね、このね、ジレンマですね、ありますね。はい。はい、健坊さん、売れるから塩分を多くしてるのに、うん、本当は薄味が好み、うん。ラーメン自体が健康食とは言い難いことは分かっていますが、うん、塩分を多くすることへの背徳感のような感覚はありますか、うん、それは ラーメンだからという割り切りなんですかね、うん、興味本位の質問で磯部さんを責める意図はもうとありませんので、うん、ご気分悪くされませんように。俺、はい、例えばじゃあさっきスープ残すみたいな話で、うんうん、塩分気にして残すみたいなことがないです、うん、ラーメン食う時に、そうね、油が多いからとか分かります、うん、その僕もそれはないな、あのなんだろう、体の健康のためにみたいなことを、うん、のような背徳感とかは全くないです、うん、ただこれ好みとして、うん、旨味でグッとくるのが好きなんですよ、うん、素材の旨味みたいなので、うん、グッときてスーッと引いていくみたいなのがってなると、塩分強いとよりはそっちの方がいいっていう薄味みたいなことなんです、イメージとしてあるのが、うん、だからいわゆる和食のお出汁みたいなのが好きなんです、うん、本来は、うん、だからそういうのを言ってるだけであって、うん、別に、うん、その薄味好みっていうのちょっとなんか難しいんですよね。うん、そう、うん、なんだろうな、素材感、出汁感みたいなのが好きっていうので、それを出そうとすると、うん、塩分は弱い方がいいな。うん、だから本来なら飲み干せるが好きだなっていうだけなので、うん、でもラーメン食うときにね、健康食というか、
みんなそうだと思ってるんですよね。いやこれだから作るときに塩分を多くすることへの背徳感はあるあるかっていう。全くないです。だから、ない。だから自分が食べるのと作るのとか別違うよって話もあるので。まあね。そうですね。そうだね。そう、だから、自分が作る、美味しいなって思って自分の好みだけでよく言うのは、そう最近ちょっと沖縄でお店やってる時に、自分の作るラーメンは、これ売れねえなって思いながら作ってたりしますね。いいんですよ。でもそれは好みで作ってるから、そうそう、そんなもんなんですよね。だから売れると好みがね、違うという。違うという感じでございます。はいはい。ね、食べ始めて中盤まで味がしない、食べ終わる頃、あ、こんなに美味しかったんだって経験ありますが、結果美味しくても、食べてる過程の大半、頭の上にクエスチョンマークを並んでる状況を肯定できるほど、ド M ではないので、一口目からちゃんと美味しいがベストだと思ってます。一口目からちゃんと美味しいっていうのが最初から旨味がしっかりだと思いますね。多分味がしないっていうのは旨味は最初感じれなくて、だんだん舌が慣れてきてってことじゃないですか。ちょっと違うのかな。無課長でたまにありません。美味しいんですけど、最初すごい弱いなと思って、舌が慣れてくると、あ、すごい美味しい出汁が、みたいな、なるのもあるので。そう、もうさ、一個さ、一個ね、この話でね、思い出したのがあって、僕ね、名古屋の薬膳系好きなの。俺も好きです。薄いやん。あれ確かに舌が慣れてくるとですね。そう。ああ、なるほど、ね。あれも一口目さ、わかる、確かにそうかも。味なくない、うん、あ、そうかもしれないですね。大丈夫かなって思いますよね。確かに、あ、確かに。後半なんか、ああ。そうなんですよね。ああってなるじゃん。終わったら美味しかったなるんですよ、なるね。なるじゃん。なるじゃん。でもね、僕パッとでもね、薄いのでね、あれほど肯定してるの、僕、薬膳系だけかなと思っちゃったんだけど。そういうのもあるのかもしれないですね。なんかその、人間の語りかける、なんか自分の金銭に触れるような。あれなんか多分、うまいところに落とし込んでんのかな。ですね。だからこれが全くダメなわけじゃないんだと思うんですけどね。そう。まあ結局それで本当にお客さんについてれば、それはちゃんと印象に残ってたっていう結果なので。そうそうそう。ですね。まあ難しい話ですね、はい、今後ね。ね、はい、自分の中での美味しさの順位と、訪問回数が比例しておらず、しょっぱさが高い店の方が、訪問率も高くなってます。これ、ね、ほんと最初この、最初で言った話だよね。家系の店行きますよ、みたいな。美味しいなっていうのと、行く行かないは別の話なんだよね。そう。美味しい家系と、美味しい純粋系あったら、行きますよね。近く、家の近くに。すごい例だね。家に近くにあったら行きません。まあね。でもじゃあ、すごいもう優しいお出汁の超うまい、俺がさっき言ってた、もう和食の美味しいお出汁のラーメン。行かない。俺は好きですよ、俺多分家系行きますもん、俺そっちの方が好きなのに、っていうのがなんか多分ね、あれかな、ラーメン食うそっちのね、そっちのね、上品な方ね、多分数年に一回とも行くとしてもでも行ったらすげえうめえって思うんですよ、そうなんですよ、やっぱ美味しいなって思うんだけどだけど週1回とか2週間に1回行くとしたら、そうなんですよね、違うって、やっぱラーメンに求めてるものがやっぱ違うのかもしれないですよね、うん、さっきほら健康関係ないよっていうのも、そこだと思ってて。まあそうね、まあ、バセルンもそうだし、まあ僕もそうだけどさ、やっぱラーメン食べるときにさ、健康気にしないよね。しないです。後々気にします。今日いっぱい食べたから、じゃあ今日はとかっていうのは考えます。食べてるときにそんなこと気にしてたら楽しくないので、食べる気なんかしてたらね、どんだけ塩分取ってんだって話になるんで、ね、そんなの気にしてないです。はい、そんな感じで、はい、コメント返してみました。まあ、はい、またコメントもらえると、公開するのと、あとは、はい、ハンドルネームを本文中に書いていただけると、名前も紹介できるので、はい、ぜひ、ハンドルネームを書いてください。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。